録画中です。電気を落とす、電気を外す。携帯で連動して撮ってるんで、あ、なるほど。入れといてもらってもいいですか？胸ポケット。わかりました。ここにじゃあしまってきます。隠しネジあんのかな。ずいぶん硬いね。隠しネジがありそうな。超硬くない。なかなかの汚れ具合ですね。確認できました？ちょっとわかんないですね。なんだろう、テープで止まってるこれ。外れた。よいしょ。電源来てない。
モーターですかね。ああ、なんかすごいですね。ブレーカー大丈夫です。大丈夫です。これ、コンセントじゃないんだ。電気生きてて OK ですよね。大丈夫です。始める前に自分にやる奥って特にこうマスキングつかなかったりするんじゃないですか、なんか。ほこりついてて、あれ系嫌なんですよ。こう貼りたいのにこう貼ってペローンって切ると作業中高圧でバーンって飛んでったりとかがあるんで、できればここはこの奥のところはそうです。ここは念入りに、もしくはこれ穴開いてるじゃないですか、ここ。そこから水外行っちゃうんで、この下に貼りたいんですよ。だからここをこういう100円ショップのはけってもいいんで、これでこう結構念入りにほこりを下に落として掃除機で吸っちゃっとくとあと楽なんですよね。どうですか？いいですよ。なんなら差し上げますよ。差し上げますよ。いやいや、いいっすよ。いっぱいあるんで火が傷んでんね。これは邪魔にならないね。よいしょ。はい。しばらく使わないですか？もう大丈夫です。これです。
外れるんだ。